开心。この国の強き息吹が二つ、いや三つ吹き込んだか。さあたぎれ、魔王よ、覇王よ、今は名もなき絆の王よ。これほどの強者が一堂に会するなど、まるで白昼。そう思えばホテルが必要。違うかな？魔の友よ。クジャクは世の将棋より降りてから物を言え。中ではすでに始まっておるか。出遅れたようだな。強国浅井軍としては帝を支えに行かねばならない。しかし私は皆の者、我らが魔王様を信じよう。今なすべきは猿の軍勢を打ち払うことよ。ひるむな。ヤツが倒れようともまだ猿ヶ氏がおる。まさか勝った気でいるなどということはなかろうな、友よ。この戦の勝者が天下に王手をかける、それは誰にも譲れない。やっぱ気のせいじゃなかった。木陰の奥にちらっと見えたあの青いもん。ここまで来たらもう引き返せはしない。それが徳川家康、東将の名のもとに参陣つかまつる。来たな、絆の友。ぜひたどり着いてみせてくれ。いかに転べどたかが前座よ。信長様の玉座を奪うなんて、化け物だ。大の帝は化け物だ。勝ち負けの拉致害に己が心を置けとは我が師奥伝の言葉だったか。残念だったな。わしの目は冴えている。情などいらぬ、愛などいらぬ。こう見えて散々しのかれてきたのだ、姉上にな。足利の統治は誤っていた。正しき治世は豊臣にあり。所詮が糸竹か。じれたが末に勲を求むるなど死後の無ないぞ。やはりその方も人の子だな。まるで我が子を眺めやる男親のごとくだ。信長公、秀吉殿、そしてまだ見ぬ最後の帝、あなた方は紛れもなくこの日の本の英雄だった。徳川はあの裏切り者が、よりにもよって帝と魔王を追い詰めた今この時に。うろたえるな。我が軍はこの場にて家康を迎え撃つ。うつけ二人の組み合いなど好きにさせておけばよい。わしは本当に言葉を尽くしてきた。いざという時に口をつぐみはしなかった。私は先に行かねばならぬ。ゆえに貴殿は悪。うすかしすか、二
つに一つぞ。拳を天に掲げ、我が手厚みに勝利あれ。豊臣が将の意地、我に見せてみよう。かしこまり候補。皆の熱、これをよしてる。しかと感じているぞ。まだまだ、攻め手を緩めず参りましょうぞ。拙者の手柄も残しておいてくだされ。信長様に敵はない。それが不幸の始まりなのかもな。日の本に織田の威風を今広めようぞ。我がいる限り落ちるぞ。わしは果たして彼らの器に並べ立てるか。今さら問うべきことでもない。これより突撃いたし、存分に暴れてやりましょうぞ。ウアンとサワンがあるならば、我らこそが無数の指よ。聖のかぐわしきに酔うか。それは我がものぞ。これじゃあ俺たち負けようがないってもんだぜ。覇者であるゆえに覇王なり。魔王、帝、何するものぞ。まず初めに巡り会えたのがあなたでよかった。秀吉殿、あの日示し得なかったわしの答えをここに。提示てみせよ家康。力を射とい危機し、それでもなお逃れぬ者よ。国を滅ぼすは貴様のような存在よ。さて、魔の王、ここで油を売っていてよいのか。あるいは彼が魔王の餌食となってしまうやもしれないぞ。ならば糸竹がそれ式だったまでのことよ。惑わず臆せず、心の欲するままに行け。世のあった場所はその先だ。覇者、攻撃。絶望せよ。勝たねば何事も意味をなさぬ。命など惜しくもない。惜しむのはただ敗北のみだ。わしのこの肩に罪も希望も乗せて歩もう。かつて一人の神がその肩に子を乗せたように。七瀬様を殺さないで。お願い、お願い、お願い。私とてもはや姉上の陰に隠れるばかりではない。我勝利のために拳を掲げよう。
悪あるところ正義またあり、正義あるところ悪の息吹なし。何をそしられようとも私は私の義を成すのみだ。この国を鳴らすに情など用いる必要なし。存分に戦うがいい。期待しておるぞ。はっはっ。矢がために勝たんとするは愚かの極みぞ。これぞ聖戦だ。悔いを残さぬよう来るがよい。誰が穴がいない。いや違う、絆は不滅だ。是非もなし。世の城を蝕む小虫どもが踏み潰してくれるわ。兄者を止めるは弟である私の正義。撃ていよ、身の程を知るいい。暗黒一周会心一撃。ふん、こともなし。アイドの土を汚せし罪男子としていやらざるが。その言葉将軍にでも語り聞かせてやったらどうだ。己が座よりどかせもせぬと落ちたものだな霊廟よ。しかし帝かどうにも不思議な男よな。勝利に出し煽る限りはそうまるで乱丸のようだ。滅せよ病の種子ども。やはり世でなければ褒められぬか。物足りぬという顔をしているなと思え。隠さずともよい、世にはわかる。今が悪夢であるならば覚めてみせよう。ホトトギス、いよういよう、制する夢におぼるか。憎魔が望むは欲の花、世が求むるは醜き炭敷きの花。所詮は世も故により逃れられぬものであるか。不思議だな、三つのスグルが揃い踏んだ。何故に世は一人なのだ。望むは人々が限ろう熱き時代、全てのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創生の時。
求めずしていいでし、アイオンの者よ。その方こそが要を、ヤチコとしてくれるのか。己を誇らぬ道行きなのは、死んでいるのと同じではないか。人は皆、地に輝く明け星となりうるはず。そうは思わぬか、友よ。断りの戦なしよ。正義の歌にて私を讃えよ。将軍、久保、天帝などと余人はの卵、今ここにあるはただの義輝よ。手前勝手も杉氏卑屈も等しく悪の間際である。あ、いや、あれ今は言葉のあやで。そうでなくては面白うない。そうとも、世は今命を賭している。どのようにすれば威信を回復できるというのだ。世を打ち負かした者に名刀大般若長光をくれてやるがどうだ。思い通りにいかぬ苦悶、その身で味わうがよい。心がままに。決着はまたの機会だな。それまで燃え尽きるな、友よ。そこにいるのか、イチ。この世に悪がある限り、正義の名のもと見出したこの正義、決して手放しはしない。姉上、イチ、加速せよ。私はここにいるぞ。